皆さんこんにちは、じゅんこです。今日はですね、トム・フォードさんのこちらになります。スティックタイプのファンデーションですね、こちら。そしてアイメイクの方なんですが、トム・フォードさんのアイシャドウパレット、ヌードディップという、こちらですね、アイシャドウパレットを使ってこちらのメイクをしてみました。まずはファンデーションのレビューの方からです。今からお化粧をするんですが、今日はですね、完全にまだ太陽が出ていない状態なので、リングライトをですね、正面につけています。なのでちょっと色の方がわからない可能性もあります。ご了承ください。下地の方はですね、日焼け止め兼で、こちらドクター・ジャルトさんのものを使います。こちらですね、私毛抜きでですね、老眼なもので間違って皮膚を一緒に引っ張ってしまって、このような傷が出ています。でここもですね、ちょっと毛穴の中の油が気になったので、ピンセットでつまもうとしたら皮膚を一緒にこうやってしまったんですね。で私はこういうふうにこうつまんだりとかすると、すぐこういうふうに跡になってしまうんですね。さらにですね、こちらベネフィットさんの毛穴を埋める下地ですね、こちらちょっとパール感があるんですが、こちらの方を今日は使ってみたいと思います。こんな感じの色ですね。部分的に毛穴の目立つところですねに少しこう入れていきます。こちらの方ですね、シリコンタイプなので、やはりつるんとした感覚ですね、つけやすいです。でつけたところは、こちらの毛穴の目立つところと T ゾーン、鼻周りですねのところに使いました。今日使うファンデーションの方、こちらトム・フォードさんのスティックタイプのファンデーションです。こんな感じですね、結構大きめです。色の方は 2.5 のリネンという色を選びました。前回ですね、メイベリンさんのスーパーステイのスティックタイプのファンデーションの方のレビューをしたんですが、混合肌から脂性肌用だったということで、ちょっと乾燥するんじゃないかと気になったんですが、そちらの方も全くしませんでした。トム・フォードさんの商品は基本的に全部高いですね。ちょっとこう想像する以上に高いので、私もこうなかなか手の出る商品ではないんですが、こちらの方はかなり評判が良かったので、今回試してみようと思いました。まずこう部分的につけて伸ばして見ようと思います。今ですね、 T ゾーン、そしてこちらのシンデレラゾーンですね、あと顎につけて1回目伸ばしてみたところです。完全にシミが隠れるわけではないんですが、かなり肌が綺麗に見える感じです。重ねていく必要があると思うんですが、1回でもですね、結構かなり綺麗につきます。では2回目の方ですね、部分的に今度はこういうふうに取ってつけてみます。また私の悪い癖で、ちょっとこうずらってこうスライドさせてつけてしまったんですね。なんですけど、決してこう線ができる感じではなくって、すごい綺麗についてます。ちょっと小さい方で取って、コンシーラー代わりにこのシミの上ですね、シミの上はさすがに、あ、でもどうかな。
シーラー的にはちょっとこうカバーする力はないんですけど、肌全体はめちゃくちゃ綺麗に見えます。目の下のコンシーラーは全てが終わった後に使うので、まずですねこういうちょっと傷跡とか、この2つのシミですね、あと眉を抜いた時のこちらの傷跡、こちらには今回ロレアルさんのインファーラボのコンシーラー360万のカシミアという色ですね、こちらを使いたいと思います。こちらですね、直接つけてしまうとかなりの量がついてしまうので、腕の方につけてこのようにして、それを筆でつけていきたいと思います。こちらのシグマさんの平らな筆ですね、こちらで伸ばしていきます。眉の方を描いていきたいと思います。こちらですね、カバーガールさんのウルトラファインブローペンシル、色の方がですね720番のソフトブロンドという色です。今からアイシャドウの方なんですが、いつもビデオの方が長くなってしまうので、こちらのファンデーションの方とアイシャドウの方の動画は別々に上げますので、よかったら後でそっちの方もチェックしてみてください。それではアイメイクの方を終えて戻ってきたいと思います。ブロンザーの方はこちらになります。フェンティビューティーさんのインダさん、こちらを使いたいと思います。最初にファンデーションですね、使ったこちらのブラシで入れていきます。チークの方はですね、RMS ビューティーさんの色の方がですね、ロストエンジェルという色です。こんな感じです。こちらをちょっとここですね、この部分にだけちょっとこうブロンザーですねと馴染む感じで軽くつけたいと思います。こちらのブラシでトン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 と叩いていただいて、チークの方ですね、少しずつ気をつけてつけているんですけど、やっぱりこのようにこう発色の方ですね、結構いいのでついた感じなんですが、パウダータイプもそうなんですが、お化粧というのはこう重ねていきますよね。そうすると時間が経つにつれて落ちていく順番というのは、その重ねていった上の方から順番に落ちていくんですね。なのでこのようにブロンザーやチークですね、最後の方に入れたものは結構落ちが早いので、多分ですね、このくらい入れても大丈夫だと思います。ノーズシャドウの方はこちら、フェンティビューティーさんの方ですね。こちらの方を今日はちょっと使って久しぶりに入れてみたいと思います。ハイライトの方はですね、こちらシャルロット・テルブリーさんプロレスフィルターの1番フェアという色をちょっと上からハイライト的に入れたいと思います。こんな感じになっているんですが、こちらをですねまた手の方に取って指でつけていきます。
最後はですねパウダーで仕上げたいと思います。今日使うパウダーの方はですねシスリーさんの1番のイスリーですかね、イリシーですかね、こちらの方を使いたいと思います。こちらですね少しこう光沢がある感じなんですが、ちょっと中すごいことになってるんですけど、こんな感じですね。こちらをちょっとこちらで取りながら、こちらの方はですねセッティングとしても使えますし、最後にバッフィングですね、フィニッシングパウダーとしても使えます。フィニッシングパウダーというのは、例えばこうちょっとこうナチュラルにしたいなという時に、例えばこう最初に使ったこちら、今ちょっとファンデーションを使っているんですが、こちらののに取っていただいて、バッフィングといってこうなじませる感じですね。こういう感じでもこちらのパウダーは使える感じです。アワグラスさんのパウダーとかはですね、こう中心に小さな穴があって、そこから粉が出るタイプですね。そして上の蓋の方にそれを押さえるような感じでできているので、蓋を閉めてこう逆さにしても粉が出ない仕掛けになっています。こちらの方は残念ながらそのようになっていません。なのでこう例えばひねってこう少しこの穴がこう開くとか、量を調節できるという感じでもないので、私のようにこんな風に大変な状態になります。ただ使った時の仕上がりというのは全く粉っぽくなくて、こんな風にツヤもキープできるのでいい感じです。リップの方はですね、前回使ったパトリック・ターさんのこちらのライナーを使いたいと思います。プッシュ式で出てきます。そしてこちらの方、一度押すとですね中に戻ることがないので、出てきた量を見ながらこう押していただきたいと思います。今日使うリップグロスですが、こちらですねトム・フォードさんのものを使いたいと思います。色の方がですねこのような感じでクリアステッカーなので、私は全く見えませんので、商品紹介のこちらの方に貼っておくのと、あとですね全て紹介した商品の方は下の概要欄の方に英語と日本語で載せておきます。日本語の方がですね、私ってカタカナ変換がたまに間違っていることがあるので、検索されるときはもしかしたら英語の方で入れた方がいいかもしれません。こんな感じに仕上がりました。ちょっと支度の方をして戻っていきたいと思います。マスカラの方をつけ忘れていたので、そちらの方をして、あと髪の毛ですね少し巻いてきました。最終的なメイクの方はこちらのになってます。ファンデーションの方はですねかなりいいです。スティックファンデーションに求めるカバー力というのは、こちらのファンデーションの方は3スターぐらいですね、なんですが肌の補正効果はかなりあると思います。そしてテクニックの方もですね難しくなくて、私は今回パパパってつけて筆の方で伸ばしたんですけど、簡単に綺麗につきます。ただお値段の方がですねかなり高額になっています。量の方は結構あると思うので長持ちすると思うんですが、お値段がですねやはり高いので、ちょっと慎重に購入の方を考えていただきたいと思います。乾燥肌やコンビネーションですね、混合肌の方は問題なく使えると思うんですが、脂性肌の方はですねやはりちょっとしっとりしすぎるかなっていう気もします。私はこの季節プラスちょっとツヤ肌ですね、このツヤ感、何とも言えないツヤ感なんですけど、かなり満足しています。こちらのスティックタイプのファンデーション SPF の方は入っていないので、フラッシュバックの方はしないんですが、色味の方ですねちょっと明るい色にしすぎると、こうカバー力のある時はこう真っ平らに見えてしまうので、フラッシュバックする可能性もあるので、そちらの方気をつけていただきたいと思います。まあ、かなりお化粧した後自体も変わるんですが、輪郭の方ですね結構今日は目元も顎の方もですね上がっていると思います。実はこちらの方、髪の毛をセットしている時にあるヘアスタイルをしています。そちらの方のビデオも今日は撮っているので、
よろしかったらチェックしてみてください。ということで今日はトム・フォードさんのスティックタイプのファンデーションをレビューしました。本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。それではまた。